どうも、生涯収支マイナス2億円くんです。本当です。明日ですね、京都記念と共同通信杯開催されるということで、ちょっと本気の競馬予想していきたいと思います。ただですね、僕は本気で予想するんですけども、いかんせん僕は生涯収支マイナス2億円くんなんで、来ます。正しくえー、僕が買わんかったら苦しい、買ったら来ます。なんですけども、予想は本気でやりたいということで、明日の京都記念と共同通信杯の本命発表したいと思います。はい、まあそうなんですよ。先週えぐい当て方してまして、もう全員俺に乗ってくれ。その無料で予想公開してあげてんねんからね、えげつないことになってます。はい。3連単、3点しか勝ってないのにバチ当てしたんで、えぐいやろ。今週も当てます。ほんで、いつもやったらね、G2 と G3 があったらね、まあ、G2 だけやってたんですけど、どっちもやってあげる。嬉しい？はい。マジでもうな、外す気せんな。ああ、楽勝や！とりあえず、まあ早速なんですが、まずは京都記念の方からいきます。はい。京都記念の本命は、10番エフフォーリア。ですね。はい。10番エフフォーリアです。ここでこのタイミングでエフフォーリアなんですよね。個人的には因縁にも近い、いろんな入り組んだこう感情がね、まあ、特別にある馬なんですけども、はい。ここで仲良くエフフォーリア一緒に儲けようや。有馬記念良かったと思います。はい。内外5着でしたけど、こう、次走を期待できそうな走り、ね。やったと個人的には思ってるんですよね。はい。復活します！はい。なんかこう最近、舞横くん、なぜか調子良くてですね。ここで本命に選ぶことで、ね。マジで復活応援してる。マジで。というか、俺が救ってあげたい！はい。俺が救ってあげたいです。だから一着取ったら俺のおかげ。最下位取ったらお前のせい。って感じですかね。はい。軸にします。相手はね、どこまで入れるかなんですけど、まあもちろんドウデュースね。で、プラダリア、キラーアビリティら辺は当たり前に抑えつつ、チャレンジ枠はマテンローレオとかかな。ウィンマイティ、ユニコーンライオンも気になるは気になる。でも多分ね、上から上位人気選んでる感じになると思う。だからそれがね。まあまあ当てるからええか。ね。固く決まる予想です。はい。それと今回ですね、なんと、ドウデュースに電話しました。はい。厩舎関係者や、ジョッキーではなく、ドウデュース本人に電話しました。まあ、本人とか本場なんですけど、ドウデュースね、フランスから帰ってきて4、5ヶ月経ってるんですけど、まだ時差ボケしてるらしい。致命的やん。言ってたよ。レース本番多分眠いって言ってたよ。だから一番人気なんでしょうけど、どうなんでしょうね。まあ、時差ボケが広がりすぎて、24時間一周しては元戻るけどな。どうなるかわかりません。はい。買い目なんですけども、3連複、流し、軸10、
相手1、3、6、8、9、12の計15点でいきたいと思います。はい、荒れないんじゃないですか。まあ荒れてもこの範疇だということで3連複でいきたいと思います。ちょっと当てます、マジで。はい、さあそれでは続きまして共同通信杯参りましょう。共同通信杯の本命は9番レイベリング。リスニング。はい、9番レイベリングですね。あれ大丈夫、天地朝日杯良かったよね。あ、2戦目でね、3着、うん、でババが内有利なが外枠から頑張ってたし、はい、すごくねこの馬の強さを確認できたレースやったんですよ。うん、朝日杯ね、今状態いいし、あとは1800ね普通にいけると思います。大丈夫、結構即決で本命レイベリングにしたかな。うーん、相手がねこれもちょっとつまらん予想になってまうけど、まあダノンザタイガー、タッチウッド、タスティエーラ、ファントムシーフかな。ただ3着までは分からん、ここ難しいんで生まれん予想にしようと思います。はい、買い目いこうか。買い目なんですけども、はい、生まれん流し軸9、相手1568の計4点でいきたいと思います。うん、はい、そうですね、こっちは生まれんですね。だから本命の自信度的にはこっちの方が高いということですね。軸にしてる本命馬が、二着以内連帯するだろうということです。で、エフフォーリアに関しては、まあ、他も強い馬がいっぱいいるんで、三着でも文句ないかなっていうので三連複にしましたが、こっちは生まれんで、しかも結構絞った4点やから、なんか俺らもう絞るの、うまいかも。前もね、三連単三点で当ててますけど。で、まあ、正直ちょっとまだオッズがね、あれなんで、鳥紙らへんはわからないんですけど、そう、舞横くんね、うん、そう、あ、まあ、以上です。はい、まあ舞横くんね、何予想の時間帯ちょっと変えたというか、はい、あのね、なんか今までとかマイナス1億円くん時代は結構ね当日の、朝だからラジオ終わり、僕の友達がラジオ終わり一回家帰って寝て、早朝起きてそっからやってたんですけど、最近ね、ラジオ終わりすぐやってんねん、友達が。ラジオ終わりすぐ、まあ、あらかじめちょっとは予想しといてて、ラジオ終わりに、うん、もう一回見てみたいな。なんか、それがもしかしたら、いいサイクルになって、マジで、今年、まあ、もう2月やけど、もうさ、えぐない？もうすぐ去年超えるんちゃう？わからんけど、的中数とか。ね。というわけで皆さん、今ノリに乗っている男なので、ぜひ乗ってください。一緒に儲けましょう。お願いします。